皆さん明けましておめでとうございます。いやまあこのご覧になって分かるようにディンカムジャパン、はい、来ています。哲也です。どうも。私不義理で来れてなくていやいや本当にね、お父さん久しぶりですもんね。あの年末にちょっとだけお会いさせていただいたのが相当久しぶりで、はい、前のディンカムジャパンのイメージだとビルの4階か5階、そうですね、普通のマンションの一室でやってましたから、まあ怪しいね、あの部屋で何かやってるって感じで思われてましたけど一応路面店で、6年前から、はい、ここでやってます。そうなんですね、はい、いや前の店舗楽しくてね、よく行って、なんかみんな抱きマニアが入り浸って、そうですよね、まあ、結構皆さん来てくれて、まあ、かなり密でしたけどね、今から思えば。だってね、もう抱き補修したりみんなでね。そうそうそう、あ、補修の、 あの体験とかやりました、ね。補修の会あったりとか、はい、そう、そこに構造さんが来てみんなびっくりしてましたけど、ね。あの頃はなんか補修用に来た抱きもめっちゃ良かったりなんかしてました。そうですね、かなりなんかそういうのがいっぱい向こうのその、まあ、抱きのもその仕入れてる元のところのアートセンターっていうのがあるんですけど、そこに結構たくさんあって、でそれをなんかもうまとめて安くするから送っていいっていう感じで送ってきてたりとかしてたので、いい時代でしたね。いい時代でした、本当にいい時代でした、うん、まあ、ほんでね、2010年にあのマパンさん、ね、キシュさんと哲平、はい、さんと3人でね、はい、行きましたね、アルムラに行って、はい、抱きカットから、いや本当にいい時代だったです。いや本当にもうあれから本当にお世話になりっぱなしで、ね、でね、こちらこそまたね、あの抱きっていう、ね、ユニット2人でやってるんですけども、そうなんです、再開したいんですけど、このコロナ禍で本当にね、タイミングがねもう最悪ですよね。もう、うん、去年うち実はディンカムジャパンって25周年だったんですよ。で最初1995年にちょうどオーストラリアから戻ってきたぐらいのタイミングで、オーストラリアのちょっと情報誌を日本で発行したりとかするっていうのを、まあほとんど最初商売にならなかったですけどやってて、それが95年の10月に発行したので、まあそれで90あのちょうど25周年なので、去年の、10月にちょっと25周年のイベントを大々的にやろうと思って、そこでまた抱きもぜひ構造さんと久しぶりにやりたいなと思ってた時にこんなことになっちゃったので、本当にディンカムジャパンで、あの昔からイベントすごかった、まあ、皆さんご存知のように JAL、はい、JAL 巨匠をお呼びしたりとか結構いろいろやられましたよね。そうですね、2003年に初めてアーネムランドから、ノンゴとか、ミラーガとか来てくれた時が初めて向こうから呼んで、それから何回かこうオーストラリア、そのアーネムランドからそのパフォーマーを呼んだりとかっていうのは何回かやらせていただいて、で2005年の時にその JAL が、はい、来たのが最初アレンジでしたね。 JAL たちの最初のアレンジでしたね。まあ、そのすごいイベント以外にもね、ちっちゃいイベント結構あってね、で僕はその大ファンで500円引きのハガキが来たら握りしめて500円引きになりますから、ね、いやいやもう本当にね、よくいろんなところに来ていただきましたもんね。昔は名古屋のねライブハウスに行ってお客さん一桁なのにお父さんいるみたいななんでいるんですかみたいな話になったりとかしてましたもんね。鉄人さんは知らないかもしれないけど、初めてお会いしたのね、はい、三軒茶屋のフロムマース、はいはいはい、あそこにディンカムが抱き下ろしてたんです。そうですね、はい、でそれのあの納品に来られた鉄人さんを見て、ね、お本物やマジですか、それの話初めて聞きましたけど、2回目で結構ありましたよね。そうですね、はいはい、いろんな抱きがあって、ね、うん、孫もあって、で、はい、ディンカムが納品、本人が直接納品に来られた。いやいやもう僕以外で誰もやらないですからねびっくりしてましたけどね。いやいやもう僕も全然、でもすいません、僕も本当にドラムとか全然疎かったので、構造さんがそういう方だって知らずに、なんかずっとしばらくお付き合いしてて、でなんか一緒にライブとかやるようになってから、あの人知ってるみたいな話になって周りで、
もうなんか行く先々でなんか台湾のドラマーが構造さんに挨拶に行くっていうね、いやいやその光景見て、あ、やっぱりすごい人だったんだなと思いますね。すごくもないですけど、まあ、いだ機会ではもうね、いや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 、もう本当にね、まあ、ちっちゃい世界ですからあれですけど、でもね、構造さんも本当にすごいいだきの大いだき、この楽器の大ファンでね。そうなんです、はい、未だにね、まあ、今年原点回帰ということで、またさらにディジュリドイダキ力入れていきたいなと、なるほど、いいですね、思って所存でございますが、このまま2021年、はい、何かできればいいですけどね。ね、本当に何かやりたいですね、ぜひぜひ、もう本当に長いこと、僕もだから結局こういう状態になっちゃうと、演奏したくてももう本当にもう数限られちゃうし、まあ、かといってなんか配信っていうのもなって僕は思ってるので。配信も結構でもされてますよね。あのね、教室的なこととか、去年、そうですね、あのいだきレッスンチャンネルとか、そういうちょっと教則的なことをやったりとかはしてたんですけど、まあやっぱりでも限界はあるので、でやっぱりライブとかになるとどうしても、なんかちょっと個人的にはやっぱりお客さんがね、少なくてもお客さんがいてなんかやるっていうのが好きなので、まあぜひまたそれも復活したいなとは思ってるんですけどね、はい、世の中が戻ることを願いつつですね、はい、そうですね、久しぶりにビデオでお邪魔したということで、はい、はい、ありがとうございます、わざわざありがとうございました。なんとかまたね、一緒にやりたいですね、やりたいですね、はい、よろしくお願いします。